うちの近くの穴場スポットに行っております。トイレとかもないんで他のキャンパーとかはいない場所なんですけど、今日は朝食を食べに来ました。今日は運転もしなきゃいけないんでノンアルコールで行きたいと思います。やんの？次はやんないです。やんないの？やんない。そう。あゆが釣れるんですか？うん。大釣りってやつですか？いや、この前、大ガスってどういう風ですか？この前ね、